はい。じゃあ、まだ今12人か。まあ、もうちょっといらっしゃるかなとは思うんですが、時間になりましたので、ぼちぼち始めていきたいなと思います。はい。皆さん、今日はご参加いただきましてありがとうございます。じゃあ、まず最初に、WP ズマップの簡単な説明と、今日の趣旨について、お伝えしたいと思います。じゃあ、まずはじめに、WP ズマップとは、主にワードプレスについてのオンライン勉強会です。興味がある人は、経験、知識、技術レベルに関係なく大歓迎です。コンテンツは YouTube にてアーカイブ公開されます。そう、今日は、いつもは結構 YouTube ライブ配信をしてるんですけど、今日は配信はしていません。アーカイブは公開されます。アーカイブは公開されるんだ。あ、そうなんで把握してない。アーカイブも了解です。ありがとうございます。言ってくださって。ツイッターに書くところだった。アーカイブもないです。よかった。書かなくて。いや、アーカイブはあるんですね。はい。なんで今日を誰、ここにいる人以外の人が、リアルタイムで何かを聞いてるっていうことはないので、ちょっと、ご覧に話していただいて、まあ、後から、もしちょっとカットしてほしいっていうことがあったら、林さんが、林さんがですね、きっとやってくださるかなと思うので、はい、安心してご発言いただければと思います。はい。たくさん勝手なことをすいません。そうですね。ない方がありがたいですけはい、ど、そりゃそうです最よ悪あったら、はい、泣きながら編集します。泣きながら はい、はい。失言には気をつけます。はい。で、お願い、それから歓迎されること、初参加者を歓迎し、他の参加者を尊重いたしましょう。で、チャットなどでの発言や随時のツッコミで場を盛り上げてください。はい、今日もチャット大歓迎ですので、どんどんお願いします。それから、顔が見えないので、優しい言葉をチャットは心がけてください。で、ツイート、ブログなどで感想を書いてくださるととっても嬉しいです。で、開催後にアンケートをお願いしておりますので、こちらの方で感想をいただけてももう本当に嬉しいですので、よろしくお願いいたします。で、歓迎されないこともあります。他の人の品位を傷つけたり、差別したり、嫌がらせとなる言動、ここで出会った人へのハラスメント、スパム行為っていうのは、リンクを送ったり、過度な勧誘をしたりですね。で、こういうことを、まあ、されたりですとか、見かけたりした場合は、今日、ズームの名前のところの前にですね、星がついているスタッフがおりますので、この人たちにダイレクトメールを送っていただけると、ものすごくしっかり対応させていただきますので、よろしくお願いいたします。じゃあ、今日はオンライン勉強会 Mac を作ろうということで始めていきたいと思います。で、そうですね。WP ズマップはもう3年、かれこれ丸4年ぐらいになるんですけど、2018年の秋頃、始めました。で、その頃はそんなに、オンラインの勉強会ってたくさんはなかったんですけど、やっぱりこのコロナ禍という情勢においてですね、オンラインでの勉強会がものすごくたくさん増えました。で、そんな中でですね、私たちのおすすめのオンライン勉強会を、みんなに教え合おうという会をちょっとやってみたいなっていうのをずっと、多分1年ぐらいずっと思ってたんですよね。で、なので今日、やっと開催することができましたので、ぜひですね、皆さんのおすすめの勉強会を教えてください。で、一応ルールというか、まあ、こんな風なものを紹介してほしいなっていうのがありまして、WP ズマップの参加者のが興味、関心がありそうな勉強会など、それからオンライン、またはオンラインとオフラインのハイブリッドで開催されている勉強会。で、まあ、勉強会マップって言ってるんですけど、イベントですとか、それからコミュニティとか、YouTube チャンネルとか、ブログとか、まあ、そういったオンラインでアクセスできる有用な情報みたいなのがあったら、どんどん教えていただけると嬉しいです。
で、原則的には自分が参加したことがある、あるいは運営しているものをお勧めしていただきたいんですが、まあ、もし、ちょっと数が少ないようでしたら、まあ、こんなのもあるみたいでいいらしいみたいなのがあったらですね、ちょっと参加したことないんですけどって一言添えて書いていただけると、嬉しいかなと思います。で、まあ、書かれたものに対して、あ、これは私は参加したことあるわよっていう方がいらっしゃいましたら、コメントを寄せていただければと思います。で、勉強会、次戦、他戦は問いません。で、参加者による推しコメント、主催スタッフによる、紹介コメントなんかも歓迎します。これ、後からどうするかちょっと説明しますね。で、見やすさ、バランスを見て、適宜、場所を移動させていただく可能性があります。あとですね、WPs マップでは 100%GPL のサービスプロダクトを応援しているため、まあ、それにそぐわない勉強会やイベントの紹介はお控えくださいって書いてあるんですけど、ちょっとそれがなんだかよくわからないっていう方もいらっしゃると思います。で、その場合は、ちょっと後からスタッフがそっと消させていただくこともあるかもしれないんですが、それをちょっとご了承いただけるとありがたいなと思います。はい。で、本日で専用のリンクなんですが、編集用のミロの方に皆様アクセスしてください。で、もしちょっと入れなくて困ってるよみたいな人がいらっしゃったら、この場で発言していただいたりですとか、チャットで教えてください。今チャットの方にミロの URL が貼ってありますので、こちらからもアクセスしていただければと思います。はい。で、今日もですね、一応 UD トークをやっておりまして、文字起こし、今私たちが話していることの文字起こしが見たいなという方は、失礼しました。よいしょ。まあ、ここの UD トーク閲覧ページっていうものをクリックしていただいたり、この QR コードを読み込んでいただくと、まあ、こんな風にですね、今話しているものが見ることができます。はい。じゃあ、早速、ミロの方に移っていきましょう。今日、ミロはですね、こういった形になっております。右側にオンライン勉強会マップを作ろうのマップを作る会場がありまして、左側はチェックインとして、今からちょっとミロの使い方なんかも、練習も兼ねてですね、皆さん、自己紹介を書いてみましょうという時間を設けたいと思います。なので、じゃあ早速ですね、ミロ、編集用のミロに入っていただいて、よいしょよいしょ。ここに付箋とですね、おそらく皆さんのコンパスに登録してあるアイコンがですね、ここにあるので、ご自分のアイコンを見つけて、好きな色の付箋と組み合わせて、名前と、それから、簡単な自己紹介みたいなのを書いていただけますでしょうか。で、まあ、もし差し支えなければ、SNS のアカウントとかも教えていただけると、今日だけじゃなくって、これからもつながれたりしていいかなと思います。よいしょ。で、使い方わからないよとか、困ってるよっていう方いらっしゃったら教えてください。はい。しかも使い方を教えるって言って私教えてなかったですね。ですね、このクリックするとものが動くようになります。クリックしてドラッグ&ドロップするとものが動きます。で、これは付箋なんですけど、付箋もダブルクリックすると入力できるようになります。入力。入力方法は、まあ、普通のワードとかと一緒ですね。リンクも貼ることができて、ちょっと今すぐに出せないんですけど、はい、URL をそのままコピーしていただけると、いただくと、リンクを貼ることもできます。で、基本的にはここに出てる付箋を動かしてもらって、使っていただければいいかなと思うんですが、新たに自分で付箋を追加したいよという方は、この左側のツールバー、縦のツールバーの中のこの付箋というのを押していただくとですね、好きな色の付箋を選んで追加することができます。ちょっとやってみてください。
責任レースがすごく大きくなってとっても素敵です。セッピンさん、あ、それから今日はとっても気楽な会にしたいなと思っているので、ぜひミュートを外してご発言なんかもいただけると嬉しいです。ずっと気になってたんですけど、半額って誰かのアイコンなんですね。そうなんです、すごいね。よね、半額シール大好きだね。誰だろう。誰だってないのかな。シール。よいしょ。半額シールって全国共通なの？ああ、山口県は少なくともこの半額シール見かけますね。うちもこれ見たことありますね。あ、そうなんですね。じゃあ関東の方もそうありますね。そっか。すごい、ディさんの人のコール音、なんかエレベーターが着きましたみたいな感じですね。あれ切ったつもりだったのにな。なんでなって。いや、全然大丈夫です。じゃあ10あと2、3分ぐらいですかね。14分とか、なんかちょっと中途半端ですけど、そのあたりまで書いてもらったらいい、もらえますでしょうか。お願いします。ちょっと私も自分のツイッターのアカウントの URL を探してきます。すごい急いで私このアイコンをミロに移してきたので、同じ人のアイコンが何個かあったりしますね。急ぎすぎですね。で、ミノルはどっかで見かけたぞ。太蔵さんも、あ、太蔵さん寄せときます。かな？あ、ミノルも寄せときます。よし。で、アイコンがなくって、デフォルトアイコンの人は、あれですね、このお名前を写させていただきました。皆さんどうですかね？結構もう書けたよ、みたいな人。あ、いっぱい書いてくださってますね。ありがとうございます。はい、じゃあ14分になったので、ちょっとまだ途中の人もいるかもしれないんですけど、ちょっとざーっと見て次に行きましょう。左上の方から行こうかな。これは今喋ってる私です。山口県在住です。で、おさむさんです。スタッフです。よろしくどうぞということでお願いします。で、遠藤さん、たぬきさん、静岡ワードプレスミートアップから今日来てくださいました。ありがとうございます。よろしくお願いします。今手振ってくださってますね。で、レニさん、ありがとうございます。神奈川県在住です。スタッフです。お、レニさん、ダブルピーズマップの P は大文字の P です。キャピタルじゃないですね。最後は何て言うんだろう。で、しゅんしょ。で、いいの、安弘さん。あ、こんばんは。WPs マップ3回目です。あ、どうもありがとうございます。今、ゼロから、HTML、CSS を学んでいます。今後、ワードプレス化に、このステップに取り組んでいきます。あ、どうもどうもありがとうございます。よろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。あ、こんな感じで、ちょっと声とか出してもらえるとめちゃくちゃ嬉しいですね。ありがとうございます。はい、はやつーさんよろしくお願いします。あ、フォローミーって書いてありますので、ぜひ、フォローお願いします。WP マップで、はい、あ、何ですか？アンダーバーが最後につくんですね。よく見ると。あ、そうなんです。そうなんですね。わかりました。承知いたしました。よろしくお願いします。お願いします。林さんがいつも WP's Map の、動画を編集して YouTube にアップしてくださってます。はい。で、和田みのるさん、みのるんですね、ニックネーム。山梨ワードプレスミートアップを
のオーガナイザーさんです。よろしくお願いします。で、堀江さん。よろしくお願いします。堀江さんは関西。よろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。今日はありがとうございます。はい。はい。関西ワードプレスミートアップの挙動オーガナイザーさんです。それから、杉山さん、よろしくお願いします。あ、杉山さんも関西ワードプレスミートアップからようこそありがとうございます。よろしくお願いします。お願いします。すごいなんかフォントが素敵ですね。これはミロで使えるフォントなんですか？これ最初からこうなってましたよ。あ、そうなんですね。すごいおしゃれな感じ。で、関根さん、埼玉県から。あ、どうも、ありがとうございます。もう関根さんはいろんな勉強会を知っている。わかりました。ただね、言ってるだけですから。いやいや、もうありがとうございます。今日頼りにしてます。ええー。大沢さん、こんばんは。千葉ワードプレスミートバンクのオーガナイザーさんですね。大沢さん、文字が。こんばんは。ね、埼玉に住んでますけど。あ、そうなんですか。お手伝いしますっつって、はい。渡辺さんにお声掛けいただいて。あ、なるほど、はい。やらせていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そんなパターンもあるんですね。なるほど。で、本田さん、WPs マップのスタッフです。あ、なんだろう。リンクが貼ってある。はい。あ、ここに紹介ですね。ありがとうございます。あ、森勝さん、こんばんは。あ、こんばんは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日ちょっと身支度間に合わなくて、はい、カメラなしで失礼します。全然もう全然。すいません。はい、もうとんでもないです。ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、そうなんですよ。ここに書いてくださってますけど、もう、森勝さんの YouTube チャンネルを書いておりますので、またぜひお話、後ほど伺わせてください。で、ぬかが純子さん、おぎじまーすんでます。はい。アップのスタッフです。よろしくお願いします。で、太蔵さんですね。太蔵さん、よろしくお願いします。さすが太蔵さんですね。もう、名前を書けば太蔵さんのことは何言うという。これが必要ないって感じ。はい。で、こんばんは。埼玉でウェブ制作フリーランスをしております。ワードプレスの沼にはまりたくて会話をうつけ始めた。あ、そうなんですね。よろしくお願いします。くるみんべさんってお呼びしたいですかね。今日はありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。だいたい書いてくださった方の紹介は終わったかなと思うんですが、なんかもし、俺は名前呼ばれてね、みたいな方いらっしゃったら大丈夫かな。はい。じゃあ、ありがとうございました。後から参加した人も、もしよかったら、この左側に自己紹介プレートみたいなのがありますので、ぜひ自己紹介書いてください。よろしくお願いします。じゃあ、本題の、そっちのオンライン勉強会マップを作ろうをやっていきましょう。ルールは先ほどご説明した感じですね。皆さんの推しの勉強会、それからイベント、コミュニティ、YouTube チャンネル、ブログを紹介しましょうという感じです。で、大体ですね、ざっくりと、カテゴリーを書いております。ワードプレス。まあ、これ、ワードプレスのテーマですね。で、それからデザインですとか、ワードプレスミートアップですとか、まあ、あと、アクセシビリティ、それから、フォント、ウェブ全般。で、まあ、ホスティング、ディレクション、ライティング、マーケティング、AWS SaaS、それから、IoT、法律、金、働き方、その他、組織づくりなんかを書いてるんですけど、まあ、もしここに当てはまらないものがあるよっていう方が、勉強会があるよっていう方は、まあ、もしどんどんですね、カテゴリーも追加していただいて、勉強会も追加していただいて、ガンガン書いていっていただければと思います。で、書いた人はですね、もしよかったら、まあ、こんな感じで、参加者コメントとして、なんか、推しポイントとか、こういうところがいいよとか、こういうところ気をつけたらもっといいよみたいなこととか書いていただければと思います。で、自分が主催している勉強会みたいなのがありましたら、なんかコメント書いていただけたらとか、推しポイント、こういう人に来てほしいなとか、こういう感じでやってるよみたいなコメントがあったら、ぜひとも書いてみてください。
で今ここベクトルさんの勉強会からは、河野さん、河野千秋さんがコメント書いてくださいました。それから今ちょっと見てみたら、ここに先ほどご紹介した森和さんですね。森和さんもの YouTube チャンネル、ここご紹介いただいてます。訳ありで休止中でしたが、8月中旬から15分前後の動画を中心にリスタート。あ、そうなんですね、ありがとうございます。あ、しかもチャンネルリンクここにも貼ってあるという。すいません、今貼りました。さすがです、ありがとうございます。じゃあここをちょっとぜひともこうクリックして見てみてください。で登録どうぞしていただけると嬉しいです。ちなみにですね、ここの何もないところに、この URL をペット貼ると、ちょっとまあ時間かかってるんですけど、まあ、こんな感じでですね、こういうカードみたいな、そうですね、こんな感じになります。でこれをクリックしてこのソースのボタンを押すと、まあ、そこのページに飛んでいけるような仕様になっておりますので、ぜひ気軽にどんどん URL を貼り付けていただければと思います。じゃあこれをですね、15分か、まあ、様子見ながら20分ぐらい皆さん推しの勉強会とかコメントを書き込んでいっていただければと思います。じゃあ、10分だったら30分でしょ？15分だったら37分。40分ぐらいまでしましょうか。はい。じゃあ、どうぞ、よろしくお願いします。で、なんかもう、ま、もくもくやっていただくのももちろんいいですし、なんか喋りながら、これいいんだよねみたいな感じでおすすめをつぶやきながら書いていただいてもいいかなと思います。そうそう、これの、はい、まあ何ていうか、この貼り付けてるのは URL を貼ったらこういう形になってるっていう。そうなんですよ、やってます。はい。じゃあやるもこととしては URL を貼ったらいいんですね。あ、そうですね。そうね、そうですね。ということになります。はい。はい、ありがとうございます。で、なんかこの、もし、あ、なんか間違えちゃったみたいなので、うん、あ、動かしちゃった人のみたいな時は、普通にコントロール Z、あるいは Mac だったらコマンド Z を押すと、アンドゥーされますので、元に戻りますので、まあ、その場合も焦らずに、一個元に戻してみてください。戻る進むは、こっちの左下の方にもボタンがありますので、ここもご利用いただければと思います。参加者が少し増えてますね。後から参加してくださった方、こんばんは。今日よろしくお願いします。ありがとうございます。ミロ触りながらズーム見てて、ズームの方のミロを一生懸命動かそうとしてた。はい、めっちゃ可愛いじゃないですか。なんで動かないんだろうって。いや、でも、純子さん、そっか、いろいろなんか、ズームトラブルとかミロトラブルとか聞きましたけど、ちょっと初めてのパターンですごい。え、本当に嘘、今、結構あるあるじゃないかなと思ったんだけど。僕もよくやりますよ。ほら、ほら。多分みんなは口に出して言わないだけだと思う。気がつくから。なるほど。こっちじゃないみたいな。なるほど。そっか。じゃあ私もなんか覚えてないだけでやってるかもしれない。今私が初めて口に出したんじゃないかな。これ真ん中に誰か付箋を
置いたっぽいのは消してもいいかな。いろいろのでっかいやつ、ちょっと避けてみました。間違いな気がする。誰かがわざと置いてたんだったらごめんなさい。大丈夫だと思います。ありがとうございます。誰も言い出せないやつです。うん、すごい。意外とこのアクセシビリティ界隈空欄なので、ちょっと探してというか、うん、私ももうなんか、ダブルピーズマップはたまに主催させていただいてますけど、勉強会、オンライン勉強会に実は参加することがほとんどなくなってしまって、私はあんまり最新情報を知らないんですよね。アクセシビリティって定期的なのはあまりないのかな。キーのは、あ、出てきた。もうあれですね、ミートアップが渋滞してきました。ミートアップ、ちょっと、ガンガン書いてください。素敵です。戦う。次は日本海側に書けばいいんじゃないですか。あ、なるほど。堀井さん。ありがとうございます。日本海側に。このなんか線がくせもので、なんか扱いづらいんですよね、きっと。ああ。わかんないですけど、私はなんかたまにちょっと難しいなって思うんですよね。で、このくねくねコネクトみたいなのはすごい難しいんですけど、この線をクリックすると、ここに種類っていうのが出てきて、これでこうカクッとしたやつとか、直線のやつとかだと、ちょっと結構、この扱いがですね、多少簡単になる感じですね。なんか最近クリックするだけでなんか手近なやつにつながるみたいな機能が出てすごい煩わしいなと思ってます。いや、正直私もですね、なんかすごい意図せずにすごいなんか矢印が飛びまくってるビロボードになりがちです。注意しましょう。はい、ありがとうございます。そういうチップスの紹介すごい助かります。スラックとか、ディスコードとかの勉強会とかって。うんうん、おー、めっちゃいいですね。お願いします。私全然わからないんで、ぜひともぜひとも。ディスコードは知らないんですけど、うん、ありそうですよね。ありそうですね。なんですかね、参加したことないんですけど、コミュデザさんかな、デザインの勉強会とか、ディスコードでされてるのかなみたいな感じで眺めてましたが、もしかしたらちょっと違うかも。あ、これは LAN ワードプレスを入れるべきなんじゃないの。あー、すごい。ぜひとも今こそご紹介ください。今こそ
あ、あきさん、こんばんは。山下さん、こんばんは。それから、古川さん、梅津さん、こんばんは。今日はありがとうございます。よろしくお願いします。今、勉強会マップを作っておりまして、21時40分まで記入してみようみたいな時間を取らせていただいております。で、この、ちょっと俯瞰してみると、この黒い、ちょっとだけ大きい文字が、カテゴリーみたいな感じですね。まあ、ざっくりカテゴリーなんで、なかったら作ってください。で、そこに、ミロに URL を貼り付けると、まあ、こういう感じのカードみたいなのが出てくるので、それをどんどん おすすめ勉強会、あるいは、イベント、コミュニティ、YouTube チャンネル、ブログなんかを、の URL を貼り、どんどん貼り付けていきましょうということをやっております。あ、梅津さん、遅れてすみません。よろしくお願いします。はい、全然、もう全く問題ないです。今日はありがとうございます。よろしくお願いします。皆さん、こう、URL もなんですけど、まあ、コメントももしよかったら書いてくださると嬉しいです。はい、めっちゃいいですね。初心者歓迎、求む山梨在住者。すごい、なんかいつの間にかすごいその他がめちゃくちゃすごい。ノーションとかもあるんですね。あ、ノーションが学べるということか。本田さんじゃないかな、違うかな。なんかライティングとかもあった。なんか違う。今なんか違うって聞こえました。あ、すいません。いや、全然大丈夫です。もうなんかちょっとすごい黙、なんていうんですかね。真剣に作業してると無口になってしまって、なんか無音になって放送事故みたいになっちゃいかけてたんで助かりました。スラックのリンクって貼りにくいですね。そうなんですか。あ、そうかも。出てこない、なんかスラックのやつって出るかな、何か。何も出ないですね。あ、出ないんだ。じゃあまあなんか文字、普通にテキストをに勉強会の名前書いてもらって、うん、リンク。そう。リンク、まあ普通になんていうんですかね。テキストを書いてもらって、選択して、このリンクマークを押すと、リンクが挿入できるので、
その技で、ぜひともお願いいたします。はい。はい。うん。書いてくださってありがとうございます。私この誰がどう見てもそうとしか受け取れない文書術っていうのに昔出たことがあって、今見たら2020年だったんですけど、2022年もやられてるみたいなんで、またこの先が再演もあるかもしれないので、もしよかったら見てみてください。エクセルドカタチャンネルってすごい名前です。え、何ですか何ですか。エクセルドカタチャンネルって名前つけたんですそれは何カテゴリーなんですか。なんかすごいその他のところに入ってます。その他、あ、そうなんですね。デニさんのところを目がけていけばいいのか。エクセルドカタ、ここ検索機能を使うといいと思いますよ。あ、検索あるんだ。なるほど、すごい。検索機能はここですね。この上の方にあって。Excel。すごいですね。あ、リンクでもちゃんと検索してくれるんですね。見ろ、賢いな。みんなほど喋らないですね。黙々と。真剣になっちゃうと黙々しちゃいますよね。とかとか言ってると40分になりました。まだ書いてる人とか書き足りないこととかもあるかと思うんですけど、一旦ここで休憩を挟みたいなと思います。で、その間にですね、まあ、休憩しつつ、WP's Map のスポンサーさんのお名前などぜひいただけると嬉しいです。とってもですね、素晴らしい企業さんにスポンサーしていただいております。皆さんの役にも立つと思いますので、ぜひご覧ください。ということで、45分まで休憩したいと思います。引き続きこちらの、ボードは開放しておりますので、その間もちょっと書き込みたいよっていう方がいらっしゃいましたら、ぜひ書いてください。では、休憩入ります。よ。はい、皆さん、ありがとうございます。新レンタルサーバーおすすめです。
はい、皆さん45分過ぎましたね。失礼しました。46分になってしまったんですが、じゃあ続きをやっていきたいと思います。よいしょ。すごいたくさん書いてくださってありがとうございます。あと言いつつ、なんかちょっとぼやけてますね、私の画面が。共有し直すので少々お待ちください。はっきり見えるようになりました。ありがとうございます。すごくたくさん書いていただいて、あ、今からですねしばらくこれを見てみんなで楽しもうという時間を取ろうと思うんですけど、どこから見ていきますかね。まずはちょっとやっぱりワードプレスミートアップの方から行ってみましょうかね。じゃあよいしょ。あ、すごいたくさん、日本全国いっぱいありますね。ありがとうございます。なんかここに今日来てくださっているオーガナイザーさんで、ちょっと紹介してもいいよっていう方いらっしゃったら、ご発言とかいただけますか？たぬきさんとかもしよかったらご紹介。はい、トップバッターいきますね。ありがとうございます。静岡ワードプレスミートアップですね。はい、静岡。はい、ワードプレスミートアップありがとうございます。はい。基本的に、なんか、勉強会っていうと、なんか、難しい感じになっちゃうんですけど、はい、基本的にワードプレスのことを雑談しましょうみたいな会です。ああ、はい、すごくいいですね。はい。何でもいいんで、ワードプレスのこと、まあ、疑問でもいいですし、はい、なんかニュースになったことでも、なんかそういうことでも、みんなどうしてるとか、自分がこう話したいことがあるんだけどみたいなのを含めて、まあ、雑談とか、まあ、質問とか、そういうことを毎回やってる感じですね。あ、なるほど。ありがとうございます。はい、すごい素敵です。まあ、なので何かこう、まあ、たまに特別にテーマを決めて、何かセッションみたいな感じで。はい、やることもあるんですけど、うん、まあ、基本的にはもうみんなで雑談して、はい、こうワードプレスのこと話そうよっていう感じ。ああ、そうなんですね。すごいなんかいいですね。すごいこのテーマについて、テーマというか、まあ、なんかこう話したいこととかあったりとか、みんなが話してるのを聞きたい人とかにはすごいぴったりなおすすめなミートアップですね。これはミートアップのことご存じない方もいらっしゃるかと思うので、ちょっと質問なんですけど、これは日本全国のローカルのコミュニティなんですけど、オンラインの場合は、どこからでも参加して大丈夫ですか？私、山口県なんですけど、静岡。あ、もうどこからでも。あ、そうなんですね。はい、ありがとうございます。実際、静岡の人がじゃあどのぐらい来るのかって言われても、そんなに気にしてないし、全然わかんないんですけどね。もう基本的にギャザーで最近やるようにしてるんですけど、はい。もうどこからでも。あ、はい。はい。RPG みたいな、ね。そうそうそう、はい。あれです、あれです。そういうやつがあるんです。ちょっと今うまく説明できないんですけど、はい、面白い感じの。はい。はい、まあ、それでやっているので、まあ、本当にどこからでも参加していただければ。ありがとうございます。いやー、ちょっと一回行ってみたいですね。ありがとうございます。じゃあ、他にミートアップで、ぜひとも今日オーガナイザーさんいっぱい来てくださってると思うので。じゃあ。てかもう今、ガンガン作業みんなしちゃってて。そうですね。じゃあ、たぬきさん、もしよかったら次のミートアップさんにバトンを渡していただきたいので、ご指名いただけますか？じゃあ、千葉ですかね。大沢さんですかね。はい。じゃあ、大沢さん。はい。
千葉です。千葉、ありがとうございます。ちょっとビデオが、はい、フェイスタイムカメラにすると、は、映りました。こんばんは。こんばんは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。先ほどもちょっとお伝えしたんですけど、主催の渡辺さんが今日不在なんで、吉川さんもちょっと都合がつかないということで、私が代わりに参加させていただいてます。はい、私は、はい、埼玉に住んでるんですけど、いろいろ渡辺さんと知り合った経緯もあって、ちょっとお声掛けいただいて、共同オーガナイザーという立場で、参加させていただいてます。ありがとうございます。基本、第4日曜日だったかなの、14時から、16時までの2時間、まあ、毎月、基本毎月、ミートアップやってます。定期開催ですね。はい。あ、定期開催なんですね。そうですね。で、ゲストスピーカーをお招きして、いろいろ登壇していただいたりとか、まあ、テーマ決めて、こんなことをやるんで、まあ、ワードプレスに対する相談とかあったら、なんかお話聞けますよ、みたいな感じでやってますね。ありがとうございます。こんな感じかな。はい。次はラズベリーパイと組み合わせて。あ、そうですね。吉川さんがこういうハードウェア使ったものがすごい得意なんで。はい。あ、そうなんですね。すごい面白そうなテーマですね。ラズパイにワードプレスインストールしてみたっていう、タイトルでお伝えします。なるほど。皆さんもご参加いただければ。ぜひとも。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ次にバトンをお渡しいただけますか。はい。じゃあ山梨いつも楽しませていただいてます。和田さんの山梨お願いします。はい、どうも。こんばんは。こんばんは。よろしくお願いします。はい、ご紹介に預かりました山梨ワードプレスミートアップです。で、山梨ワードプレスミートアップも基本的には毎、ほぼ毎月。ちょっと先月、登壇者がいろいろ登壇者の代わりを立てたんです。登壇者が急にちょっと、まあ、参加できなくなり、代わりの人たちですけど、代わりの人も倒れてしまいっていうので、ちょっと中止になったんですけれども、まあ、基本的にはほぼ毎月やってます。で、そうですね。山梨の場合は一応登壇者がいて、まあ登壇者が話しやすいテーマで何か話してもらうっていうことで一応、あんまりそんなにこう何についてっていうのは特に決まってないんですけれども、次は、ちょっとテスト環境の、まあ、ステージングサイトを作ろうみたいな話を、する予定にしています。で、そうですね。でまあ、一応、山梨ワードプレスミートアップは、参加者はどこからでも参加自由なんですけれども、一応、登壇者に関しては、山梨にゆかりのある方、在住の方をちょっと今は、山梨の人にちょっとお願いをしています。はい。で、テーマも特に、登壇できる方であれば、特に何も縛りはそんなになく、多少ワードプレスのに関係なくても何とかワードプレスに関係ある話をします。わかりました。ありがとうございます。どうにかこうにかどうにかワードプレスの方に寄せます。なるほど。すごい。はい。から技が見える感じ。だからじっくり聞くとそれはワードプレスの話だったのかって言われるとうんって思うかもしれないんですけど、一応、まあ、ワードプレスって登壇中にちゃんと話していただければ、ワード出していただければ何とかします。ありがとうございます。はい、はい、感じでやらせていただいております。はい、はい、ありがとうございます。なんとかなり具合とかも見どころかもしれないですね。はい。はい、じゃあ次にバトンを渡してください。どこのミートアップ。じゃあ香川お願いします。はい、香川。じゃじゃーん。喋らない。はい。香川なんですけど、
すいません、あのちょっと打ち合わせを本田さんとしてもいいですか？はい、香川のあのちょうどいいと思って、いや今実はワードプレスミートアップが、まあ日本はまだオンラインとか結構やってる方なんですけど、うん、やっぱりコロナになってもともとは対面式で地域でっていうものだったので、動きがなくなったミートアップとかもあって、あのグローバルの方でリアクティベーションワードプレスミートアップっていうので、ちょっと最近動いてないワードプレスミートアップに声をかけるっていうのを実はやってるんですね。へえ。で香川の方は本田さんがあの前にオンラインイベントをやってくれたり、メガミートアップに参加したりとかもあったんですけど、ちょっとなんかハードルの低いミートアップのイベント一回香川のやつでできないかなと思って、はい、なんかツイッタースペースで喋るっていうイベントをしませんかっていう打ち合わせを今声をかけてみました。っていう感じで、あの私とか本田さんとかであの運営してるんですけど、どうでしょう本田さん。聞こえてますか？はい、聞こえてます。はい、あのいいと思います。はい。で、ちょっと近々なんですけど、うん、オンラインじゃなくてオフラインで、あ、うんうん、高松でイベントをやる予定にはしてるんですけど、うん、はい、ミートアップにするとちょっといろいろ、うん、あの申請とかめんどくさいじゃないですか。何の申請？あ、コロナ。コロナの。やつのっていう。はい、うん。で、めんどくさいかな。めんどくさい気がしてて、ミートアップじゃ、ミートアップじゃないイベントで、うん、ワードプレス関係の、なんか、うん、雑談会みたいなのを今月一応やろうかなっていう話はしてるんですね。あ、そうなんですね。でも、多分ミートアップでも大丈夫だと思いますよ。はい。どっちでも、なんかそんなに多分めんどくさくはないと。思います。なんか、基本的には、そこの国とか地域で制限がかかってたら、それに乗っ取ってねっていう話で、はいはいはい、今、かかってないじゃないですか。もう国は一応かかってないけど、香川県、うん、何でしたっけ？新しくできたやつ、うん、BA5 の、なんか、あ、今日情報が来てた。でもあれ、集まんないでくださいみたいなのではないですよね。あまり気にしなくても大丈夫ですか？うん、あんまり気にしなくても大丈夫だと思います。はい。っていう感じですね。なんか、割と世界的には、もうなんか対面のイベントも、もうやって、ってってもいいんじゃないみたいな雰囲気はいはい、はい、な感じがします。はい、っていうところですね。まあもしこうに日本で緊急事態宣言とかが出て、なんかもうちょっと気をつけた方がいいなってなったら、延期とか中止とか、じゃあ他の形でっていうのもありだと思うんですけど、っていう感じですね。はいはいはい、ありがとうございます。すみません、打ち合わせをしました。今勉強会が誕生するところに立ち会いました。はい、そんなこんな感じで運営しています。遊びに来てください。はい。じゃあもし今からこのツイッタースペースをいつあるのかなとか、その情報を得たいよっていう場合は何をフォローしていればいいですか？このワードプレスミートアップを、うんうん、フォローしてもらうのが一番いいですね、はい。参加してもらうになるのかな。グループの参加。グループの参加、ミートアップの。あれですかね。グループジョイン的な。あ、なるほど、はいはい。基本お知らせはそこですよね。うん、そこになります。多分メールが来ますよね。新しい。はい。イベント。はい、そうです、そうです。なるほど。ありがとうございます。じゃあ香川
ワードプレスミートアップの皆さんありがとうございました。じゃあ、はい、次のバトンを渡してください。あ、今いるの誰だろう。関西。はい、関西さんよろしくお願いいたします。関西さん、今日複数ご参加いただいているので、どなたでも。はいはい、関西でございます。関西さん、お疲れ様でございます。はい、堀江さんです。はい、堀江です。関西ワードプレスミートアップ、次回もう決まってます。9月10日です。肝を冷やすですか。肝を冷やす会やります。どういうことですかね。肝を冷やす会どういうことでしょう。あ、はい、書いてある通りでですね、まあ、残暑を乗り切るためのイベントになってましてですね、もうこれまでワードプレスでですね、はい、まあ、そこに書いてありますね、うっかり操作とかお客様から指摘されて気づいた大失敗というのを共有してもらってですね、一緒に肝を冷やして涼しみながら同じ私を踏まないという気づきになる回ということで、9月10日の土曜日の午後やるんで、よかったらぜひご参加いただければと思います。で、関西ワードプレスミートアップといいますか、まあ、直近ですね、もともと、開催地域、神戸、大阪、京都、滋賀もあるな、ね、奈良もあります、という形で、地域に分かれて、共同オーガナイザーが、まあ、その地域、まあ、僕と杉山さんは神戸なんですけども、で、進行していたんですが、直近は大阪、京都、神戸はもう、オーガナイザー一緒に、やっていくということで、特に地域名を入れずにですね、やっているイベントになってます。で、僕らの特徴としては、特にその何か登壇者をお呼びしてっていうのはあまりやってません。で、オーガナイザーの方で、まあ、こういった、今回ならこういうテーマ、っていうのは用意をさせてもらってですね、参加した皆さんでですね、だいたい、Zoom で30人ぐらい、いつもおかげさまで参加していただいてるんですけれども、その30人がですね、もうワイワイガイガイ言いながらですね、時には僕らこうオーガナイザーの話す内容にツッコミを入れながらですね、やっていくという関西スタイルでやっておりますので。ぜひ、ご参加いただければと思います、はい、めっちゃ面白そうですね。ありがとうございます。はい、関西ならではのミートアップです。ありがとうございます。関西感を味わいながらみんなで肝を冷やす会、楽しそうですね。すごい。9月10日土曜日ですね。はい、じゃあ皆さん、ご興味のある方ぜひポチッとオンラインで参加するを押してみてください。ありがとうございます。よろしくお願いします。はいます。はい、じゃあ次はどこ行きましょうか。もう今日来てくださってるオーガナイザーさんのミートアップは全部紹介しましたかね。私がいます。あ、関根さん失礼しました。じゃあ関根さんよろしくお願いします。はい、隠れオーガナイザーみたいな格好なんですけれども。隠れオーガナイザー。実際ですね、埼玉のね、ミートアップのオーガナイザー。まあ、これ、オンラインでのね、開催をしてないんで、ですから今、半年一遍ぐらいになってしまってるんですよね。はい。で、次回のですね、ちょっとまだ予定も立ってないです。で、私自身はね、普通ですと埼玉の大宮で やっている、はい、いるんですけれども、はい、私はね、越谷でね、ミートアップやろうと思っていたんですよ。うんうんうん、そのタイミングでコロナが始まってしまって、私自身としてはね、一回も開催してないです。まあ、ただですね、うん、埼玉が開催するときは、まあ、当然参加して、そこでですね、いろいろなお手伝いはしてます。二つのパターンでやっててね。一つはね、はい、なんて言うんだろう。お話を一つ入れる。セッション一つ入れて、まあ、その後ろで、うん、みんなで黙々やろうっていうパターンと、はい。で、もう一つはですね、まあ、初めから黙々でやりましょうっていうパターン。うん、うん、うん。それでやってきてましたね。なるほど。ありがとうございます。はい。まあ、またですね、開催できる時があったらですね、
その時はまた、皆さん来ていただくようにお願いいたしました。はい。最後の回はね、確かオンラインでやったんですけどね。これですかね、埼玉。うん、はい。ワードペース 6.0 の新規。そうですね。はい。ほど。フルサイトの関係のですね、操作の仕方を、まあ、福島さんがね、行われるわけですので、はい、画面使ってですね、説明することをしてました。はい、本当です。ありがとうございます。それと、いいですか、はい、もちろん平気時間。そうです。ありがとうございます。右の下の方にですね、はい、横浜があると思うんですよね。横浜、はい。こちらですね。じゃん。横浜はだから、神奈川の中でやってるんですけれども、はい。今回ですね、なんて言うんだろう。今までミートアップ、あんま参加したことがなかった人たちがですね、うんうん、イベントオーガナイザーとして、このイベントをやるようになりました。はい、ああ、そうなんですね、はい。ですから、なんていうかな、今までオーガナイザーやってた人がですね、やってるんじゃなくて、本当に、はい、うん、新人さんって言ったらおかしいんですけれども、初めてね、ミートアップ来て、ミートアップやりたいな、みたいな話をして、それでですね、はい、まあ、今回それが実現した。本当にですね、誰でもね、開催できるみたいなミートアップなんで、うん、まあ、これちょっとね、紹介しておきたいかなと思って今。ああ、そうなんですね。ありがとうございます。みんなで応援しましょう、横浜プレゼント。まあ、これはね、もう満席になっちゃってるんですけれども。確かに、キャンセル待ちが5人ですね。まあ、キャンセルもしかしたら出るかもしれないので。私がね、これ、キャンセルになっちゃうんですよね。行く予定だったんですけどね。ちょっと用事が入ってしまったんですか。あらあら、じゃあ、一枠開かないです。5人待ってますからね。はい、はい。でも、まあ、今後注目のミートアップということで。はい。ありがとうございます。お待たせいただきました。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。その他にもいろいろミートアップ、ご紹介くださってるので、ちょっと興味がある場所のミートアップを見てみていただければと思います。はい、ありがとうございます。じゃあ、ちょっと他のところも見ていきましょうかね。あ、意味みたいに。ワードプレスのメガミートアップ、秋やります。っていうことだけ。おめでとうございます。あ、はい、ぜひ、ということだけと言わずに、しっかり、教えてください、ぜひとも。じゃじゃん。というかね、中身まだ、すいません、決まってないというか、さっき公開されたばっかりなんですけども、10月1日に、はい、ワードプレスメガミートアップ、春やりましたけども、それの秋を開催することになりました。わーい、パチパチ、おめでとうございます。やったー。はい。今回中野市とやってるんで、一応ここで PR をしておこうと思いまして、はい、お知らせしました。はい、ありがとうございます。はい、ギャザー使っ、うん。ギャザーで、はい。そうそうそう、ギャザー使って開催するっていうことが決まっていて、コンテンツもいくつか決まってきてるんですけども、発表は随時行っていくということになっております。なるほど、じゃあ、この最新情報を受け取りたい方は、このページに来ていただいて、はい、アテンドラインをボタンを押すと。はい、そうですね。お願いいたします。はい、ぜひとも皆さんよろしくお願いします。もしかしたら1番狙えるんじゃないですかと思ったんですけど、はい、もう10人。もう10人来てますね。もう早いですね。です早いんだって感じがしますね。はい、ありがとうございます。セッションみたいなのがあったりする。あ、そうですね。セッションと、あと、ハンズオン的なものも、予定をしています。で、まあ、ギャザーなので、まあ、参加した方々が、まあ、はい、コミュニケーション取れるとか、また終わった後に懇親会というか、何でしょうね、こう、歓談できるスペースとかも用意してるので、はい。そういった形で、こう、回遊型で楽しめるみたいな、回遊ものになるから、そうですね。って、勝手に言ってますけど、まあ、そんな感じになるんじゃないかなと思います。ありがとうございます、はい。すごい楽しそうですね。楽しみですね。ちなみに、ギャザー、先ほどから何回から出てきてるギャザーっていうのがですね、今、即席で調べたんで、これなんですけど、こんな感じで、ちょっと RPG 風の、ドット絵みたいなフィールドの中に、自分のキャラクターを作って、まあ、お話ししたりするみたいな、こういう感じのやつですね。こういうのでやるの楽しそうですね。はい、堀江さんありがとうございました。はい、大沢さん早速登録しましたということで、ご参加いただきありがとうございます。ありがとうございます。
はい。で、じゃあ、ちょっと他を見てみましょうかね。いろいろ書いてくださってますね。これは純子さんとゆみさんという方がされているワードプレスとデザインの勉強会ですね。ゴールを急がずに、丁寧に掘り下げてくださっている感じが好きです。じっくり学びが好きな人が向き。失礼しました。じっくりの学びが好きな人向きということですね。ありがとうございます。はい。ですね。カスタムブロック道場、浜野さんという方が主催されてます。めっちゃ丁寧に教えてくれます。初歩の初歩から一歩ずつ順を追っていく感じで理解しやすいです。これはカスタムブロックを作ってみようっていう回ですかね。まだ作るとこまでは行ってないです。あ、そうなんですか、はい。アーカイブとかあるんですか？今から追いつけますか？はい、アーカイブ公開されてるので、YouTube に公開されてるので、はい。はい、それを見てもらうと、確実に追いつけます。じゃあ今からでも行けますね。じゃあ、もしよかったら、この浜野さんの Twitter のアカウントと YouTube のアーカイブ、チャンネルなんか貼っていただけるとめっちゃ嬉しいです。で、まあ内容もそうなんですけど、はい、参考リンクとか、うん、一時情報をどこ見たらそれについて書いてあるのかっていう情報が、はい、毎回スライドに書いてくれてるんですけど、へえ。で、その一時情報をきちんと提示してくれてるので、うん、はい。その、イベントで学んだことをより深く勉強しようと思ったときに、その、情報を探すのが、うんうん、情報にたどり着けるっていうのが非常にいいっていうか。ああ、なるほど。じゃあ本当にワードプレスの学び方みたいなところもしっかり学べるんですね。そうですね。素晴らしいですね。じゃあちょっと今から開発始めたいけど何からやっていいかわかんないみたいな人は、ぜひともこの道場に来ていただけるといい感じでしょうか。そうですね。で、浜野さん自体も、フレキシブルテーブルブロックっていうカスタムブロックのプラグイン出されてるんですけど、はい、あれ作り始めた時は、うんうん、全然カスタムブロックのこととかわからない状態から始められて、はい、jQuery とかぐらいしかわからなかったって言ってましたから。あ、そうなんですね。はい。で、そっから、ね、いろいろ技術的なことを勉強してっていうところで、その自分の体験談とかも含めて話してくれるので、はい、非常に勉強になります。なるほど、ありがとうございます。はい、浜野さん、ダブルピーズマップでもご登壇いただいたことがあって、もう私から見るとスーパームキムキエンジニアみたいなイメージだったんですけど、なんかそういったプロセスがあったのかと思うと勇気づけられますね。はい。ありがとうございます。ぜひとも。じゃあ、ワードプレス、あ、そうですね。ワードプレスの会なんで、ワードプレスのこの辺も言っときましょう。じゃあ、純子さん、ちょっと、はい、この辺を説明お願いできますか？私も、そうですね。ワードプレス TV は、林さんに話してもらった方がいいか。ランワードプレスは、はい、基本的にワードプレスの学びの動画があるサイトなんですね。で、日本語のやつもあります。英語のやつもあります。あ、こんな、そうですね。近い。こんな感じですね。はい。なので、まあちょっと割と基本的なことを学ぶには、こんな動画が公式の方で、またみんな
なんていうんだろう、コントリビューターたちが作っているっていうものになります。なるほど、ありがとうございます。公式でこういうしっかりしたチュートリアルがあるのすごい助かります ね。まあ、じゃあこの Learn WordPress を見ればチュートリアルがあるということで、はい、ございます。じゃあ林さんに WordPress TV のお話をお伺いしても良いでしょうか。こっちかな。はい。まあ、ワードプレス専門の YouTube みたいな感じで、投稿したり、見たりできます。で、やっぱり、まあ、一番の魅力としては、その世界中で開催されるワードキャンプの、セッションの動画が見れるということで、とんでもなくたくさんの言語でみんな喋ってて、まあ、全然理解できないんですけれども、まあ、日本語のやつも楽しめますし、あと、まあ、例えば英語とか勉強してる方であれば、英語とかのセッションとか見るのも、楽しめるのではないかと思っておりまして、ご紹介します。どうもありがとうございます。ちなみに林さんはこの WordPress TV のコントリビューターなんですよね。そうですね、コントリビューター、はい、なんかちょっとそういうモデレーターとかなんかそういう一応はい担当しておりまして、はい、まあだからそのワードキャンプがね、そのコロナ以降、やっぱり開催が減ってしまったということで、まあ動画の増え方も減ってしまってますけれ、あ、動画の、投稿も減ってしまってますけれども、はい。まあまた、そのワードキャンプとかがあった時に、こう、ワードプレス .tv の、コントリビュート、っていうジャンルとかもあったりしますので、なんか、字幕つけたりとか、そんな感じなんですけどね。まあご興味ありましたら、お声掛けください。はい。はい。ありがとうございます。私も字幕付けをやって、林さんにはお世話になったんですけど、すごい楽しかったので、機会がありましたら一緒にやってみましょう。はい。よろしくお願いします。ありがとうございます。最近見てると、ワードキャンプだけじゃなくて、オンラインでやってる勉強会とかの動画も上がってますね。それもすごい。そうなんですね。英語わかんなくても、画面だけ見てればわかるんで、大体。ワードプレスの。あ、そうなんですね。割といいのもありますね。デリさん、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、ワードプレス界隈はこんな感じですかね。なんか一言言っときたいみたいなのがあったら、ストップって言ってください。で、じゃあ、アクセシビリティの祭典とか、ウェブアクセシビリティの学校という勉強会があります。はい。ちょっと多分結構まだまだいっぱいあると思うんで、もしなんか後からでも思いついた方いらっしゃいましたら足してみてください。で、ウェブ全般、森さんですね。森さん、何かコメントございますか？あ、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。去年の12月ぐらいまで毎週日曜日にライブ配信してたんですけれども、まあ、ちょっとお声が結構多かったのが、短くてシュッと勉強できるコンテンツを出してほしいっていうのがあって、ちょっと方向転換するのに半年ぐらいかけてたんですが、ようやくちょっとソフトの使い方が勉強できたんで、今月ぐらいから短い動画を出していこうかなと思ってます。今見てもらってるのは全部ライブ配信で、結構ね、HTML だけで30時間もっとかな。もうすごい。1本1時間ちょっと喋ってるから。すごいですね。はい。ただね、なかなか1時間集中が持たないっていう方は結構多くて。で、まあ、今度は15分ぐらいに小気味よく、はい。まとめようかなと思って、はい、そのためにプレミアとアフターエフェクツを勉強しないかんというハメに陥りまして、すごい、そこからもうなんかやって出しみたいな、取って出しみたいな感じじゃなくて、あ、そうなんです、はい、頑張ってます。すで、その時に勉強したサイトをさっきのミロにも貼っときましたんで、合わせて見てみてください。 ありがとうございます。助かります。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、すごいですね、本当にこのコンテンツの量もすごいですし、でもなんか時間短い方がいいみたいで
量はいらないよっていう感じだったんで、ちょっと。ああ、そうですね。まあ、なんか最近ね、そんな感じですよね。時代の流れ的に短い方がいいみたいな。そうですね、確かに。うん、いや、ありがとうございます。すごい丁寧に解説されてるんで、うん、初心者の方には特にすごい、うん。ありがとうございます。めちゃくちゃ嬉しい。ありがとうございます。ね、今日 CSS、HTML やってます。っていう方もいらっしゃったと思うんで、ぜひ参考にされてみてください。森勝さん、ありがとうございます。ありがとうございます。ちなみにめちゃくちゃいっぱい貼り付けたアドビのやつは、その他っていうところにめちゃくちゃ貼り付けといたんで。これですね。よかったら。勉強したシリーズですね、この辺。誰やっていうぐらい貼ってしまったんですけど。いやいや、ありがとうございます。いえいえ、この他の充実っぷりがすごいホクホクですね。ありがとう。一個だけこの中で紹介していいですか？その他の下2つ、2つ下に Adobe サポートコミュニティっていうのがありまして、 Adobe サポートはい、XD の左で、あ、それです、それです、はい。で、これ Adobe さんが運営してるコミュニティなんですけど、はい、行ってもらうと Photoshop とかイラストレーターとかそれぞれに板があってで、ユーザーがコミュニケーションを取る、その掲示板みたいなもんなんですけど、ここはめちゃくちゃ初心者的な質問とかも誰かつよつよの人は答えてくれるっていうめちゃくちゃいいとこなんで、あとなんか、はい、バージョンが上がって不具合とかがあったらここが騒ぎ出すので、なんかアドビのソフトで困ったことがあったら行ってみるといいと思います。ありがとうございます。いえいえ、ここ半年ぐらいここで答える方の、一般ユーザーなんですけど答える方のなんていう係をやってまして、係もついてるんですね。で、一応なんかアドビコミュニティプロフェッショナルっていうのが入ってると、はい、はい、そう、なんかある程度知識が持ってる人で積極的に答えてくださいっていう担当になってて、今イラストレーターに行くと、この間バージョンアップあったやつがちょっと不具合があったよとかっていうことなんかも、すぐに、うんうん、フォーラムの方に載るので、本当にアドビ使ってる人はとりあえずなんか困ったら見に行くっていうのがいいかと。なるほど、ありがとうございます。めっちゃいいんですけど、割と知られてなくて、なんかバグとかあったらなんかツイッターとかでバグってる、どうしようとかって困ってる人結構いてるんで、うん、はい、すいません、これだけちょっと言っとこうかなと思いまして。いや、ありがとうございます。いえいえ、もう何年もアドビさんにはお世話になってるはずですが初めて知りました。あ、そうなんですか、すごい、はい、ここの動画のプレミアのフォーラムがもうすごいつよつよの人がいらっしゃって初心者でこれから動画始めましたよっていう人が質問している内容とかに図解入りで全部答えてくれてるっていう私横から見てめっちゃ勉強してますもん。すごい、人の質問を見ることで勉強できるという。そうなんですよ、ここを見るとだいぶその Adobe のソフトの知見は集まりますね。なんか演出方法の質問とか、なるほど、これにめちゃくちゃしっかり答えてこうやったらいいですよっていうところまでこの図まで作ってくれるっていうすごいですね。から横から見てても勉強になるので、はい、ありがとうございます。素晴らしい知見を私もいつも助けられてます私はお時間はいたくさんもらって、はい、ありがとうございます。いえいえ、ありがとうございます。もうすごいありがたい情報でした。ありがとうございます。違う、ヒロコード、E の安弘さん、ありがとうございます。初学者、初学、はい、E のです。すいません。はい、まだ今年で自分で本格的にコードを書くようになっていて、はい、で、なぜ何に困ったかっていうのが悩んだときに、コードがゼロから本当にどういう手順で何を考えて書いてる。書き進めるのかっていうステップを生でリアルタイムで見るっていう機会がなかったので、うん、なんかそういう意味ではすごくこのチャンネルを見たときに、ああ、こういうステップでこう考えてるんだっていうのが分かったっていうのがあって役に立ったかなっていうリンクでした。はい。
ありがとうございます。ちょっとレベルが、ちょっと違う、低いところかもしれないですけど。はい。今回はやっぱり、誰でもみんな初心者の頃があるというか、はい、そういう最初の一歩、ゼロ一にする情報ってすごい貴重だと思うので、ありがとうございます。そしたら、なんか、とかとか言っているとですね、もう22時25分で、今日は10時半までの予定にしていたので、だいぶ時間がギリギリ迫ってまいりました。まだ全然なんか紹介しきれてないこともいっぱいあるんですけど、ちょっとこれは言っときたいみたいな、紹介しておきたいぞみたいな勉強会ありますか？はい。はい。やつです。はい。少しお時間よろしいただいてよろしいでしょうか？もちろんです。検索で英語を検索していただけてもよろしいでしょうか？かしこまりました。英語。英語だけどアドビ。朝活。その朝活の方をちょっと選択いただいてよろしいでしょうか？ですかね。はい。はい。私の方からは外資 IT サバイバル英語というのをご紹介したいと思います。毎週水曜日の朝8時から30分間やられてます。はい、主催は、佐野さんという方がやってます。はい、英語の勉強をしたい方とか、されてる方とかいらっしゃるんじゃないかと思いまして、私の中で、これツイッタースペースでやってるんですけども、英語の、勉強のコンテンツとしては非常に、おすすめかなと。まあ、初心者でも優しいし、まあ、上級者でも楽しめる内容になってるかなと思いましたので、ご紹介です。だ。はい。ありがとうございます。いや、たまにはやつるさんのツイッターのタイムラインで、これ、外資 IT サバイバルの紹介されてるんで、ちょっと気になってたんですよね。今日聞けてすっきりしました。ありがとうございます。はい。ぜひ英語を勉強されてる方、チェックしてみてください。あとはそうですね、プレゼン系の話とか、あと、放送部、どう配信するかとかですかね。お、梅津さん、タイミングがあれば出てみます。ありがとうございます。がですね。サーズの、ストライプとか、トゥイリオとか、そういったコミュニティも紹介してくださってますね。マーケティング。ありがとうございます。デブ、レブジャパン。こういうのがあるんですね。で、ノーションの勉強会ですとか。AWPS の勉強会ですとか、あとホスティング系の勉強会もありますね。豆コーヒー、プログラミングの勉強会なんですかね。はい、ありがとうございます。PHP カンファレンスは今年は9月24から25ということです。ね、ざーっと見てきて、こんな感じですかね。まだちょっと紹介しきれてないところもあると思うんですが、はい。他に言い残した方いらっしゃいますか？大丈夫ですか？はい。ありがとうございます。ちょっと最初に説明させていただいた 100%GPL プロダクトじゃない勉強会とかも、ちょっとお見かけしましたので、そこはですね、ちょっと後からそっと消させていただくと思います。でも、ご紹介いただいたのはすごいありがたかったので、本当にありがとうございました。ということで、皆さんの知見を集めてですね、もう一回ちょっと見てみると、多分、何ですかね、全部で100個ぐらいは集まったんじゃないかなと思います。でもし、これ、まだまだずっと見れるようにしておきますので、ゆっくりお時間あるときに眺めていただいたりですとか、追加していただければ幸いです。はい、じゃあ皆さん今日は本当にありがとうございました。なんか皆さんのおかげでこんなすごい地図が完成して、とっても嬉しいです。はい、で、じゃあ、最後の締めなんですが、よいしょ。じゃあ本当に今日はありがとうございました。アンケートをもしよかったら書いていただけると嬉しいです。チャットの方にですね、アンケートの URL 貼っていただいておりますので、こちらの方をポチッとして、まあ、なんか
あのポチポチやっていただいてピッと送っていただくだけでも嬉しいですので、ぜひよろしくお願いいたします。で、こちらのお品書きというところを見ていただくと、WP's Map のリンク集みたいなのもありまして、この YouTube チャンネルにご登録いただくとですね、この新しい今日のアーカイブですとか、まあ、前回のアーカイブですとか、動画が仕上がりましたらお知らせがいくようになってますので、ぜひあのチャンネル登録お願いします。今861人ですね。目指せ1000人ということで、どうぞよろしくお願いいたします。はい。ですかね。じゃあ以上ですかね。なんか私言い忘れたことありますかね。スタッフの皆さん、あのご参加の皆さんどうですか。大丈夫かな。あ、懇親会のご案内をいたします。いつも懇親会はズームを変えてるんですけど、今日はまあ皆さんあのこのまま懇親会をやりたいと思います。35分ぐらいで、2、3何分からにしますか。あ、そうですね。35分。40分にしましょうか。ちょっと40分ですかね。はい。じゃあ、このズームで40分からまた集まって懇親会ということになりますので、もしお時間ある方や、もうちょっとこの、あの、勉強会マップについて語りたいという方は、ぜひ残って一緒に乾杯しましょう。はい。じゃあ、今日は以上となります。あ、コメントもありがとうございます。森和さん、ありがとうございます。知らない勉強会もたくさんありました。ありがとうございました。関根さん。全部の間違い。はい、全部参加してみたいということで、もう関根さんだったらコンプリートの勢いですよね。はい。じゃあ、ぜひぜひまた、あの、参加してみてください。じゃあ、皆さん、本当に今夜は、どうも、デニさん大丈夫。あ、なんか笑われたんで何だったかなと思ったんですけど、大丈夫。大丈夫です。大丈夫ですかね。はい。はい。じゃあ皆さん、今夜もどうもありがとうございました。また、あの、お会いいたしましょう。じゃあ、おやすみなさい。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。あ、そっか。なんか、あの、すいません。記念撮影でもしましょうか。忘れてました。うっかりしてました。なんかもし画面を見てもいいよっていう方いらっしゃいましたら、あの、ぜひオンにして。あ、コムさんありがとうございます。ですかね。じゃあ、あの、撮ります。あ、梅津さんもありがとうございます。じゃあカメラに向かって手振ってください。はい、チーズ。はい。え、言われた。あ、ニノさんもう一回、もう一枚撮りますんで、ぜひともお願いします。あ、どうもありがとうございます。じゃあ撮ります。はい、チーズ。はい、じゃあどうもありがとうございました。じゃあお疲れ様です。じゃあ40分に懇親会の方お会いしましょう。ありがとうございます。